私からは農業界経済界という言葉がもう古くなるようなですね、それぐらい緊密な連携をということで、同じ方向を向いてですね、やっていけるなという実感を強く持ったところです。強い農業を育成していくというそういった方針とはもう完全に合致している。林農水大臣は去年12月に取りまとめた農業の強化策を実現するためには生産コストの削減や輸出拡大など経済界のノウハウが必要だとして改めて協力を要請しました。経団連の米倉会長は TPP に関わらず農業との連携は以前から進めていて、これまでに300以上の成功例があるとしながらも今後はより強化していきたいとしています。林農水大臣と経団連との会談は去年4月以来2度目となります。